膝神官が中だということを証明します。これ中カードです、マジで。おやべえ、悟空かっこいいな。この膝神の必殺技めっちゃかっこいいと思うんだけど、これかっこいい。想像以上に強かったですね。俺の中では強かった。膝神官あんだけ俺かっこいいって押してきたのに、なんで負けてんのこいつ。俺は知らねえわ。もうなんで膝神官やられてんだよ、これおかしいだろ。膝神官やられたからもう絶対つかねえわ。あれ今まで頑張って使ってサムネでかっこよく、かっこいいサムネ作ってたけどさ、もう無理だ。これはもう無理。本当に進化なさい。いや、本当に許せないね。いやー、かっこよくはないね。何度見てもかっこよくはない。炎上殿。うわー、強すぎ。フィンのことをね、散々批判してしまって申し訳ございませんでした。はい、ということで今回はこちらのね、はい、膝神官使ってバトスタに挑戦してみようかなと思いますね。ねえ、こんな、え、こんなんいらねえ。なんでよ。俺をね、呼び立てておいて膝神官使うだから言ってするんだよ。これだから。本当だよ。どっかの SDBA チャンネルの。本当だよ、これだからいいんだよ。いやもうさ、暗黒ジータさ、あれだけ叩いてたくせにさ、何、フィンが強いから手のひら返してさ、だからダメなんだよ、あの人はね。どっかの SBB チャンネルのなんとかっていうやつを遊戯王チャンネルに改名した方がいいわ。引退した方がいい。あーやばい、これはこれ巻きではないけど、チョコレートクイックの、ああ相手、うん、チョコクイックさ、フルブロアミーだ。あーフルブロ行ったら膝神官1枚出しに行くの。ベジータ戦の同じやつじゃない。あそう孫悟空がいないから、これはまあ、いや流行ってんな、あのベジータ。なんか結構見るね。見る。あ、本当だ、ヒーロータイプだ。したらこれはとりあえず身勝手に弾を出して、あの毒炎消してねえからそこはいいのか。でまあここら辺も出すでしょ。でベジータはどうしよっか。1で出し、いや3では万が一クイック取られた時のことを考えて3で出すか。ここって多分相手さ、あんま攻めてこないっていうか、もうヤムチャで、ヤムチャいる？ヤムチャいる。あ、ヤムチャいるね。あれでさ、エナジー貯めるしかないと思うんだよ。バリンザマスね。ハンバリンザマスは出る。で、ワンチャンビビってベジータも出すから。いや、ブロリー出るでしょ。3人だし。ハンバリンはここないと思うけど、いや、でもザマスか。いや、バリン切るでしょ、これ。一応暗黒魔人は下げとこっか。暗黒魔人パワー奪われちゃうとちょっときついから、バリン切るかベジータ切るかどっちかね。そうね。あ、バリン、何、うわ、俺がバリン読みを見せるだろ、これだから。どこだよ。え、てかどっちも読み外してんね。外した2人出しか。これザマスに、え、ザマスロックしなくてよかったよ。いやだってどうせ3人目で落とされたらきついもん。あー、そっか。ここは固定浴びせる。これきつい。そう、ピッコロって意外とあれだよね。これさ、ロックオンしたらアビリティ外しないからさ。あー、そうか、地味に難しいんだよね。あー、そっか、相性悪いですね。そう、とりあえずこれは俺のせいでガードがなくなってるから、毎回ヒルスのアビリティが発動するっていう。で、相手フルブロ1人だから、あのヒーローはフルブロ1人だから、これ最速でしょ。これの心全部勝たなきゃ必要。あー、確かに。あー、てか相手硬いね、そしたら。硬くなってんじゃない。ベジータ3だな、これ。はい、炎上のパーフェクト。ファイヤーパーフェクト。炎上ラムシ持ってこないと。どうや。押せないね。あ、これはラムシ必要ない。大丈夫。ラムシ？ラムシ。どういうこと？炎上。あ、そういうこと？そういうことか。ダメージ倍増効果か。引きし。極炎のゴッドメテオだ。炎上のゴッドメテオ。これ気絶はいかないか。やっぱね、手のひら返すっていうのはね、良くないから、ね、本当だよ。どっかのさ、切りかすとかいうさ、YouTuber が上に濡れ気に起きてる。俺の手のひら返しは悲しい。まあ確かに。いや、次は泣いた。こっちパワーゲないから、多分あかん。
3ベジータ切ってくるって考えたらバリン切ってきてくるかもしれない。可能性もなくはない。あーてかもうオレンのガードは結構高いから、それでガード1ねえのかこれ。そうワンチャンこれあれじゃない、最後さオレン一人出されるよね。したらまずいか、地味にエナジーかけれないんだよねこれ。どこだ、あーそっかそっか、あれ兆し新刊が敵のエナジー7個以上でエナジー奪い、7個って結構厳しいね。この硬さでね、ガード奪われてこれだもんね。あー確かにやばすぎだこれ。しかもザマス大悟空っていう、あーいいね。あ、あすげえ、マジか、全然食らないじゃん。これは相手最速だよね。相手最速だもん。あ、そっか、妨害発射しようか。オッケー、ナイス炎上パーフェクト。炎上のパーフェクト。そして硬いね。炎上してるのかわいそうだから、これならずっとラムシ入れたい。じゃあゴジペみたいでラムシ入れとけば多分炎上消えるんだよ。さあこのメテオはなるべく食らいたくないって思ったけど、3バリンもなくはないって考えたら、あいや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 次は食らわないわ、これ回避する。で相手も極炎で多分何もできないから、これはパクるって考える。そうね。でそのさ、なんだろう、3ラウンドでタンバリンを出させるように仕向けたい。だからこっちパワー残しといて相手、あ、来た来た、これはピッコロのダメージ軽減も超える。こんなんだ。これで悟空とご飯がメンツだから、そう、ね、そういうデッキだったの最初は。これはで、あの相手のベジータゼノあれの半減がこれで消せるんだから。あーなるほどね、使っちゃおっか。待って、いやご飯のエナジー充できる。チョコレートやられたとしてもまだまだつかない。いやここは相手に3ラウンドあれだ、うん、まだまだいいや、やめとこう。なんで、そう多分なんかユニットあると思ってさ、そうそうそう、戦闘力制限かもしれない。いや多分スマホで調べてるよ相手。ここはこれでもいいんだけど、いやエナジーパクるっていうのは、あ、そっかそっか、エナジーパクれるんだ。じゃあ僕は出すとして、あーどうだ、これも固定も入れておきたい。そう、固定も入れておきたいんだけど、これご飯切れつちゃうとさ、次で3万上がらなくなっちゃうから、あご飯は下げたいでしょ。極炎相手に生贄、これで2000固定で、ドローとかは次でいっか。そうだ、これでいきましょうか。何、おいおい、オレン切ってくんだ。意外と出てきた。おお、バリン切ってきた。お、あ、全部切った。あ、マジで、え、ここでバリン切るんだ。え、バリン、え、こらえにゃかんない、全出ししてきた。意外だね。てかこれプレミッシャー、ロックオン使ってくんじゃないブロリー。あー、ロックオン使ったら大丈夫。これはまあやんない、やる意味ないね、ここはないね。いや、マジか、ベジータ出してきたのも意外だね。なんでベジータ出したんだ。とりあえずブロリー、お、気持ちいい。あ、ブロはやんない、やらないんだ。なんでやむ、え、何切る、え、今誰だ、ピッコロ、あ、ピッコロ固定あれかな、固定させないために。はいはいはい、なるほどね。あ、でも固定ダメージ与えたいから出した。そうね、一応ここで7000入るから、多分次あれじゃない、クイック勝負になった時にさ、削りきれないと意味ないから、それで出したのかもしれないね。で、あ、これいいね、ゴッド玉ここでさ投げてもらえばさ9割減だから。あ、そうだね、これは調子いいね。そうだね、そうだよ、行くぞ。ミラクル貯めましょう、炎上先生。いや、ここ押す。おあ、あ、あ、うまい。いや、ごめん、魔人のロックオンは負けられないわ。あ、そうだ、嫌な思いがあるから。おー、マジか、うまいな。いや、相手うまいわ。どうだ、オッケー、プレッシャー感じ、オッケーオッケー。さあ、ピッコロの気絶は守りたいもんね。あ、いいぞ、これやばい、本当にいいぞ、これ、ね、あ、これエナジーパクルがでかい。いやミラクルはでかいな、快速もこれ買ったし、どうや、やばい、これはどうや、おエナジーパクってやったぞ。あ、これでブロリー弱体化したね。そう、弱体化する、強技みんな打てない、
キザ進化えぐいな。なんで、ま、なんで負けたんだよ。俺使えなくなっちゃったからさ。なんでこんな強いのにさ。ちょっとフレンドしながらよ。待って、ごめん、パーフェクトしか出ないわ。炎上してるかな。調子いいのか。調子いいかもね。うん、いや。これは大丈夫。ああ、入んないね。いや、今のさ、ああいうところでミラクル出ると結構萎えるよね。さあ、こっからブルブル殺しになるってなるね。なるね。しかもさ、奪うだから、あ、これはいいね、ミラクル。奪うだからさ、相手5個減らしてこっち5個上がんじゃん。それがマジででかい。だからこれ、魔人にも合うよね。合うよ。顔ゲこれは食らわないね。9割減のあと軽減でカチカチ。ああ60ぐらいじゃない。ほらほら、めっちゃ硬い、めっちゃ硬い。これ気がしてもある。やば、137円。あー食らわないけど、あーでも5円中でもあれか、やっぱドローは1000固定確定なの。いやーでも1000は確定で、そっからなんか固定入ってるっぽいよね。6円貫通ではなさそうなんだよね、あれって。45だもん、ね、そう。だから2000は勝ちなんだよ。これもやってくるって意外じゃない。ああ、しかもさ、めっちゃ硬い、やば。え、10とか。ああすごいね。 10はやばい。さすがになかった。うん、まあまあまあ、ここで守ってたんだ。次だったと思う。したら敵の次のアプリが分かんないね。あーうまい、やっぱうまいな相手。そう、2000が入ったから。これ最速でしょ。あーミラクル。いや相手のチャージがマジでうまい。あんま開かないもんね。あ、来た。これかっこいい。かっこいいね。ダサッダサいね。最低。ダセーマン。もう来た瞬間、負けた瞬間にボロクソっていう。どっかのあれと同じじゃん。なんとかチャンネルのノアさんと同じじゃないですか。なんかあれ、ワクワクさんチャンネルだっけ。そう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 、ワクワクさんチャンネルのノアさん。だってだって、なんでワクワクさんなの。だってあれなんだっけ、相方。ワクワクさんの相方なんだっけ。ゴロリゴロリゴロリとノア作って遊ぼうチャンネル。作ってワクワク。あ、いや、うん、わかんない、どっちだろう。ベジットもワンチャンあるよね。ここでベジットの方がさ、だって俺に下げられるんだよ。いや、ないね。チョコアイス、チョコアイス引っ掛けのスパオレ一枚だし、間違いない。マジで、うん、あ、マジだわ、マジだわ。で、あ、これガードも貫通するの。いや、軽減だけ。だここは意味ないんだけど、いや、さばきどうしようかなと思って。さばきスパオレ1枚出し。そう、1枚出しだと、1ラウンドでスパオレ1枚出しされたら、1ラウンド4人しか出してないから、ガードが資産12で1万2000上がってるじゃん。で、元のガードがあれだから1万5000。2万ぐらいアプリ。いや、2万もいかない、1万7000ぐらいだったらいけんじゃない。やめちゃいるし。ああ、ヤムチャの貫通しちゃうとあれか、あれが入んなくていい。むずいな。で、とりあえずそれはやる意味ないじゃん。ない。ただ考えるだけ、ここは。あ、これ下げとく。一応。1000減るけど、1000だったらいいでしょ。とりあえず行こっか。いや、怖いな、これ。で、多分スパオレ1枚出しだと思うんだよな、これ。で、1枚出しすれば死なないって思うよね。とりあえず行く。やっぱこれも出せっかな。まあ、何千できない。いや、大丈夫。ご飯が、あれ。あ、そうか、そうか。そうそうそう。3万上がるから。うわ、なに？マジか。うわ。出てくるんか。うわ、しかもクイック負けだ。うわ、マジか。読み、ダメだ。負けたか。読みことごとく。うわ、しかも最後直前までさ、ベジータあれしてたんだよね。出すか出さないか悩んだんだ。いやいや、でも、でも最速。チャージ全部勝てばいいんじゃん。これスパオレ1枚やばいね。これ相手が1枚上手なんじゃなくて、こっちの読みが上すぎる。ああ、そういうこと。上回りすぎた。上回りすぎた。3周ぐらい上回ってる、うん、3周どころじゃない。いいよ、こいよし。ごめん、無力化攻撃は多分関係ない。
ご飯のあれ時空転送パワー関係ないらしいんだよ。あ、そうなの。ただゴッド玉が、あ、そっか、悟空に持ってるから大丈夫か。マジかよ。いや、しかもクイック負けるってやばいね。やばい。あ、待った、これあれだわ、チャージ3段階アップしてる相手ミラクルデンジャー。なんとかなると思うな。行こう。いや、ブロリー普通にキザ進化ありますね。あー、確かにね。ロキー、どうや、オッケー、オッケー、いけるいける、ベジータ出せやがった。あー、だめだ、頑張った。今のは分かった、外したってのが確実に分かった。あ、相手あれか、最速じゃないのか。そう、最速じゃないんだ。切り口を収集する、切り口を収集した方がいいかな。あー、やばい、追撃なくない。あ、これナイス。やむちゃダンゴでかくない。でかい、これでかい、だいぶでかい、ね、ここでオレンジ1枚出しだったら、そう思うよね。いや、上回りすぎてる超越してる絶対チョコアイスに引っ掛け登るんだ、ね、思った。で、休ませて次で先行で勝ちっていう。いや、ここ攻めるか。これで固定防いだのもでかいね。あー、そこか、なんで身勝手いかないんだろう。あー、マジか、一人 C って言われ負けてんじゃねえか。あー、くそ、身勝手にいってほしかった。死んだ、死んだ。あ、バカなもん。あー、耐えろ耐えろ、わかんない、耐えろ。あ、ガード奪われてるわ、終わった。そうだよ、ガード。いや、うーっと、身勝手、身勝手に行け、身勝手に行け。お前なんでそっち、7残った、7残った、残ってないやんけ。なんで、ダメなの。7残っとるやん、お前。おーい、ゼロになっちゃったな。おーい、へぇ、はい、延長確定。終わり。